に池田真紀君、はい、池田真紀君、はい、立憲民主党の池田真紀です。よろしくお願いいたします。今日あの法案の、質疑なんですけれども、その質疑に入る前に前回私3月10日の質疑の際に、厚生労働省の答弁、異なっていたということだったんですが、議事の訂正ができないということなので、重要なところですから、この場でですね、お答えをいただきたいと思います。改めまして、生活保護77条の実績、厚生労働省が把握している件数ということで、お答えいただきたいと思います。厚生労働省橋本社会援護局長。お答えいたします。3月10日の本委員会におきまして、生活保護法第77条第2項の適用件数についてお尋ねいただきました。それで、平成28年7月に保護を開始した世帯の扶養義務者につきまして、自治体に照会した結果が3件ということで、厚労省の政府参考人の方からご答弁を申し上げましたが、その後自治体の方から訂正の連絡がございまして、正しくは0件ということでございました。もう少し具体的な経緯として申し上げますと、3月10日の時点では平成29年度に調査を行い、自治体から回答いただいた件数の集計値として把握をしておりました3件ということでお答えしたところでございます。なお、この調査は扶養照会の概況を把握するために行ったものなので、自治体の回答の一つ一つについて精査を行っていなかったというものでございました。一方、院の議員事務所から担当課の方へ別途情報提供いただきました最高裁が保有している申し立ての受理件数の資料では、平成28年に0件、平成29年に1件の申し立てを受理したということでございました。この数字の齟齬につきまして、回答した自治体の方に確認を求めましたところ、厚労省に対して回答した3件は誤りで、正しくは0件という回答があったものでございます。訂正しお詫び申し上げます。池田真紀君。はい、重要なことだったので、議事録きちっと残したいということで、ちょっとお時間を使わせていただきました。やはり25年改正というのが大きな転換点の一つでもありましたので、その前とその後っていう、極めて大きなご回答だったと思っていますので、その25年改正の後、要するに今の現在、最高裁の令和2年までの間に、やっぱり結論出てるのは0件なんですね、客観もなければ、0件なんですよ。なので極めて扶養照会の話に関しましては、実効性といいますか、極めて通常の一般家庭でも、火災の実績というのは1957年でいうと3025件で、わずか 1-2% なんですよ。それなのにもかかわらず、こういった今の親族扶養関係っていうんですね、こういった家族関係が形骸化しているので、とりわけ親族に経済的にこう頼れない、こういう生活保護の方々に扶養関係をですね、求めていくというのは、貧困を生み出しているだけで、憲法で守られる権利を奪うことになりかねない、極めて懸念しているところでありますから、これについてはまた今後のあり方はまた改めて、議論といいますか、いろいろお伺いもしていきたいと思いますし、改正も求めていきたいというふうに、思っています。私自身はですね、そもそも、法61条で届け出の義務がありますし、そして、万が一皆さんも多くの方がご懸念されている不正受給みたいなものに関しては、不正に関しては法78条がありますので、極めてですね、今回、こういった大きな議論になっている扶養照会といったものは必要ではないというふうに思っています。はい、厚生労働省さんは以上で結構でございます。はい、どうぞご退席ください。はい、委員長。池田真紀君。早速ですけれども、法案の審議に入りたいと思いますが、質疑に入らせていただきたいと思いますが、今までの質疑だけでも、もう少し整理を確認をしたいなというふうに思うことがいくつもたくさんありました。私も整理するだけですごくたくさん質問があったんですが、時間限られておりますので、私からはですね、今回のこの新たな制度がきちっとこう機能するのかどうかということで、より当事者に寄り添った仕組みであるのかどうかというところをお聞きしてまいりたいというふうに思っています。まずはじめに、相続土地国庫帰属法案の、ね、部分につきましてのこの負担金についてですが、これ、いろいろな手続きはもちろん今回要件になっていますけれども、審査の手数料のほかに、
土地の性質に応じた標準的な管理費用を考慮して算出した10年分の土地管理費、相当額の負担を納付しなければならないというふうになっています。で、まあ、法務省が今、例示しているというのが、まあ、原野で20万と、市街地で、まあ、200平米であれば、宅地であれば80万みたいな負担金がですね、結構ハードルが高いのではないかというふうに、感じています。で、私もごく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 稀でありますけれども、まあまあ、生活保護とか困窮状況にある方々が稀にこういったものが、まあ、相続するかしないかの議論に見舞われることがあるんですね。で、そういったときにですね、ちょっともう一度ここで確認をしておきたいんですが、この費用が払えるかどうかということで、まあ、ここ帰属を認めるかどうかっていうのは差が非常に出てくるんじゃないか、不公平であるんではないかというふうに思っています。で、いうことなので、この減免とかですね、負担金の減免措置とか、まあ、そういうことが、あるいは、他方関係の整理をした上で、こういう場合は除外をするとか、なんかご検討されたのかどうか、あるいは今現在、そういうことを検討されて、あるのであれば、案をお示しいただきたいというふうに思います。小出民事局長。お答えいたします。この相続土地国庫帰属制度により、国庫に帰属する土地、これは基本的に利用の需要がないものでありまして、国庫帰属後は国が所有者として永続的に管理しなければならない可能性が高く、その費用は長期間にわたって、国民全体の負担で賄うことになります。他方で承認を受けたものは、国庫帰属がなければ負担すべきであった土地の管理費用を免れることになります。このような制度であることに鑑みまして、実質的公平の観点から承認を受けたものに、委員ご指摘ございましたけれども、一定の負担金を納付させることといたしております。もっとも、この所有者不明土地の発生を抑制する観点から、この相続土地国庫帰属制度が実効的に運用、利用されることも重要でございまして、承認申請者の負担にも配慮する必要があると考えております。いずれにいたしましても、負担金の額の算定方法は、政令で定めることといたしておりますので、その承認申請者の負担能力などにも配慮しながら、適切な算定方法になるよう、関係省庁とも連携して、今後、検討してまいりたいと考えております。池田真紀君。はい、今後というのはいつまででしょうか。小出民事局長。この制度の施行は交付から 2年以内で政令定める日でございますので、そこで一応の制度設計はする必要がございます。またこれは非常に新しい制度、これまで類例のない制度でございますので、5年後の見直し条項もついております。そういったことも含めまして、柔軟な対応をしていきたいというふうに考えております。池田真紀君。はい、施行前にはやはり精査をして、他省庁との連携も含めてですね、確認をして、示していただきたいというふうに思います。で、次の質問に入らせていただきますが、次なんですけれども、ですね、相続土地の国庫帰属、先ほどの、まあ、続きになりますけれども、承認時の要件ですね、崖、という土地などは認められないというふうに、書かれているんですが、こういうような崖を除いた種子とですね、そしてあと、この国庫に帰属させるんではなくて、法務省の説明ではですね、国土の管理の観点から行政的な措置を取るということで対応しますというふうにされているんですが、この具体的な内容をお聞かせいただきたいというふうに思います。小出民事局長。お答えいたします。相続土地国庫帰属制度は、所有者不明土地の発生を抑制する目的で、本来所有者が管理すべき土地を国に引き受けさせ、国民の負担で土地を管理することとするものでございます。そのため、崖がある土地のうち、
通常の管理をするにあたり、過分の費用または労力を要するものにつきましては、財政負担等の観点から国庫貴族の対象外としております。もっとも、国庫貴族の対象とならない危険な崖地につきましては、所有者不明土地の発生抑制とは別の考慮を要するものと考えておりまして、例えば、休憩斜地の崩壊により災害が発生する恐れがある場合には、旧傾斜地の崩壊による災害の防止に関する法律に基づいて、崖の崩壊を防止するための行政的な措置が取られることがあるものと承知しております。池田真紀君。はい、今回この国土の管理ということでの観点から言いますと、行政的な措置が十分に取られていないために災害が発生しているのではないかというふうに思っています。なので、逆にそのような措置をですね、十分に取るのであれば、どちらにせよ費用はかかるので国庫に帰属させても問題はないというふうに考えているんですけれども、大臣の方はですね、どのようにお考えになられているのか、大臣にちょっとお伺いをしたいと思います。なんか面倒な土地は引き受けないみたいな、そんなような印象ですね、受けますので、そこについてお伺いしたいと思います。上川法務大臣。今般創設いたしますこの相続土地国庫帰属制度でございますが、所有者不明土地の発生を抑制するという目的でございまして、本来所有者が管理すべき土地を国に引き受けさせ、国民の負担で土地を管理することとするものでございます。でこの制度はこれまでにない新しい制度でありまして、どのような土地がどの程度国庫に帰属し、国民の負担がどの程度になるかを厳密に見通すことがなかなか現時点では難しい状況にございます。こうしたことも踏まえまして、今回の法律案におきましては、崖がある土地のうち通常の管理をするにあたり過分の費用または労力をするものについては、財政負担の観点からもこの国庫貴族の対象外としているところでございます。法律案につきましては、施行後5年経過の際の検討条項を盛り込んでおります。委員ご指摘の崖がある土地の取り扱い、これも含めまして制度の運用状況をしっかり踏まえて関係省庁と連携して必要な見直しを検討する予定でございます。いずれにいたしましても、この所有者不明土地の発生の抑制ということにつきまして、まずこの相続土地国庫帰属制度、新しい制度をしっかりと円滑のな運用を図り、また再度検討をしてまいりたいと思っております。池田真紀君。はい、そもそも今回の目的はというところからお話をいただきまして、ただ今回やっぱりこの条件というのが極めて条件といいますか、要件ですに当てはまる土地っていうのは、やはりこの所有権を放棄しなくても価格をこう妥協すれば引き取り手が見つかるなどね、そういうことが考えられるので、もしかしたらこれからの事例という中では、自治体含めて、いろいろな現場でですね、もう一歩進めたいと、もっと困っていることがあるんだっていうところがもう少し見えてくるのではないかなというふうに思っていますので、引き続き他省庁とも含めて連携をして、お願いをしたいと思います。はい、ちょっと委員長さん。池田真紀君。はい、そうしましたら次ですね、この今度は利用の土地の利用の話にずらせていただきたいと思いますが、があれなので、まずですね、国庫に帰属したその土地についてどのように利用することになるのかということで、この間にも話がいろいろありましたけれども、こう収益が上がれば負担金を減額することも可能になるかと思うんですけれども、政府として国庫に帰属した土地をこう利用する方策についてどのようにお考えがあるのかお伺いをしたいと思います。こちら財務省にお願いしたいと思います。財務省井口理財局次長。お答えいたします。国有財産につきましては、本制度の対象になるもの田舎にかかわらず地域や社会のニーズに対しきめ細かく対応しつつ、個々の財産の状況を踏まえて適切な形で管理処分を行っていくことが重要と考えております。その上で本制度において国庫に帰属する土地につきましては、先ほど民事局長からもご答弁ございましたが、その経緯からもその多くは売る払いや貸し付けに至らず、国庫帰属は、はい、すいません、
その上で本制度に国庫帰属土地につきましては、その経緯からその多くは売り払いや貸し付けに至らず、国庫帰属は国が長期にわたり保有管理し続けるということになるものが多く見込まれます。そうした場合、看板や柵の設置、草刈り、巡回といった標準的な管理費用をはじめ、さまざまなコストを、国民負担と国が負担し続けることになります。このため仮に処分可能なものがあったとしても、ごく一部にとどまり、全体としては国を負担する費用の方が大きいと考えております。ただいずれにいたしましても、本制度により国庫に帰属した土地についても、引き続き地域や社会のニーズを踏まえて適切な管理処分を行ってまいりたいと考えております。池田真紀君。はい、その今地域のニーズのうちにも入ってくるんですけど、この市町村等のですね、プランのもとに国庫帰属した土地を適正に利用するための枠組み、手続きですね、こういった検討をしているのかどうかといいますか、どうなっているのかというのも少しお伺いをしたいなというふうに思っていますが、現在の状況をお示しいただきたいと思います。国交省にお伺いします。国土交通省吉田不動産建設経済局次長。はい、お答え申します。今回の新たな制度に基づき国庫に帰属することとなる土地につきましては、一般的にはその時点では買い手や借り手を見つけることが困難な土地であったり、また地方公共団体の利活用も見込まれていない土地であったものと考えられるところでございます。先ほど財務省からもご答弁ありましたように、国庫に帰属した土地につきましては、長期間にわたって国が適正に管理していくというケースが多いものと見込まれ、利用可能性が見出せるケースは非常に少ないのではないかと考えられるところでございます。いずれにいたしましても、今後実際にどのような土地が国庫帰属することになるかにもよるとは思いますけれども、財務省の国有財産部局とも連携しつつですね、国土交通省として今後何ができるかにつきまして考えてまいりたいと思っているところでございます。池田真紀君。はい、状況を見ながらということだったので、これからの発生状況等ですね、見た上でということになるかと思いますが、参考人さんもおっしゃっていたように、あとは市町村地域でいろいろ利活用含めてですね、地域活性化の観点も含めて、またご検討いただきたいというふうに思います。私たちも議論してまいりたいと思いますので、よろしくお願いします。そしたら次なんですけれども、次はですね、相続登記の申請のに行く前に、もういろいろ要件を私、確認したかったんですけど、ちょっと時間がないので、今回の改正の中では、この相続登記の申請がなされないことを解消するために、相続人が、事故のために、相続の開始があったことを知ってからの、3年以内の登記を義務付けで、10万円の過ち料を課すということですが、こちらについて、実際にですね、こういうのを義務付けを国民にして、全国ですよ、そしてその上、過ち料まで課されるというふうになりますと、国民の負担感というのはすごく大きいかと思うんですね。で、相続登記の申請のこの義務違反に過ち料を課す、その目的といいますか、趣旨とその効果ですよね、それはどういうふうになっているのかということと、それとですね、先ほど来いろいろあるかと思うんですが、司法書士の費用なども非常にかかってくると思います。で、生活困窮者とか、そういった方々についての一律に、過ち料で強制するっていうのは、非常に無理があるのではないかというふうに思いますけれども、ここに書かれてあります、この正当な理由っていうのをですね、これがこの、登記費用を負担する能力がないと、いろいろな方法といたしまして、理由がさまざまあるかと思うんですが、そういった場合もこれに当たるのかどうかということを確認したいと思います。よろしくお願いします。こちら小出民事局長。答え申し上げます。まず今回の法改正で、相続登記の申請を義務付けた理由でございますけれども、これはルール、話が出ておりますように、所有者不明土地の主な発生原因が、相続登記の未了にある、で相続登記がされない理由については、
まず相続登記の申請が義務化されておらず、申請をしなくても相続人が不利益を被ることが少なくないこと、また、相続をした土地の価値が乏しく売却も困難である場合には手間暇をかけて登記の申請をするインセンティブが働きにくいというところにございまして、今回相続登記につきましては、その費用負担あるいはその手続きの負担軽減を含めたパッケージとして、相続登記の義務化、それと合わせての、過料の制裁というのも、導入しているわけでございます。それでこの正当な理由があれば過料の制裁を課さないこととしておりますけれども、この正当な理由がある場合といたしましては、例えば相続が数時にわたって何度も発生して相続人が数十人を超えるなど極めて多数に上ったり、戸籍謄本等の必要な資料の収集や他の相続人の把握に時間を要するケース、あるいは遺言の有効性、遺産の範囲等が争われているケース、あるいは申請義務を行う相続人自身が病気で入院しているなどの事情があると考えられます。またご指摘ございました登記費用を負担する能力がないケースにつきましても、その財産状況や具体的な生活環境にもよるわけですけれども、そのものについて正当な理由があるとされる場合もあると考えられます。まあ、他方で相続登記の申請の義務が適切に履行されることが重要であることに鑑みまして、より簡易な義務履行手段として相続人申告登記を新設することとしておりまして、相続人本人が自らこれを行うことも想定されるということに鑑みますと、相続登記にかかる手続きを司法書士に依頼した場合にかかる費用を負担することができないとの理由のみをもって、正当な理由があるとは言い難いものと考えております。いずれにいたしましても、法務省といたしましては相続登記の申請の義務の重要性は前提としつつも、正当な理由があると判断することがあり得るケースについては丁寧に個別にその事情を組むように運用を行う必要があるものと認識しております。うん、はい、池田真紀君。はい、費用を負担する能力がないのにでもやりますよっていう今ご答弁だったので、あまりにも酷だなというふうに思いますので、そうですね、本当はむしろですね、登録ご免許でのこの減免加えて、この司法書士費用も含めてですけれども、法テラスのようなところで、こう一定の期間無料になるような枠組み、速やかにだから要は手続きを行っていただくというようなところに向けての工夫といいますか、仕組みの検討といったものが必要ではないかというふうに思いますので、さまざまな事例を通してですね、またこの後の議論も通してご検討いただきたいというふうに思います。次の質問ですが、この間もずっと出ていました DV 被害者の保護関係についてお伺いをしたいと思います。ここも正当な理由の話になりますけれども、今回もこの住所等がですね、公開されると、危ないというような方々について、特例が設けられていますが、一方でこの登記簿の付属書類の閲覧については正当な理由があるときに認められるということになっています。違うんですね、取り扱いが。なのでこの正当な理由というのが、どのようなものなのか、そして DV 加害者からの閲覧請求は正当な理由がないとして開示を拒めることになるのかということを確認したいと思います。小出民事局長。お答えいたします。改正後の不動産登記法の規定によります、その登記簿の付属書類の閲覧についての正当な理由でございますが、これは請求人において少なくとも当該不動産について何らかの関係を有し、そのために当該不動産の登記簿の付属書類を閲覧することに理由があり、かつ当該不動産の登記簿の付属書類を利用する正当性があることを意味するものと考えられます。でご指摘 の DV 被害者等の場合でございますが、この DV 被害者等の住所等の情報につきましては、加害者から閲覧請求があった場合の取り扱いについては正当な理由がないものとしてその閲覧を許さないこととすることを想定しております。現在の登記実務におきましても、登記簿の付属書類のうち、DV 被害者等の住所等の情報にかかる部分につきましては、
過剰通知に基づく実務運用としてすでに本人以外のものに対しては閲覧を制限する措置が取られているところでございます。はい、池田真紀君。はい、現在も、他方ですけれども、閲覧を制限するものがあるというふうに、その認識は私もありますけれども、しかし、運用の場面ではですね、本当に残念なことなんですが、守られていないというか、不良の事項的にこうミスが多発してしまっているというようなのも、現に実例として、後を絶たないわけですね。なので、そこをなんとかこう、DV 被害者側の方にですね、寄り添うことが私は必要だというふうにも思っていますし、これ、DV っていうことが今、お話をされていますけれども、例えば過去の虐待とかですね、そういったものが数十年経って、その後っていうことも考えられるわけですね。それは誰もこう証明がなかなかできない加害者、被害者っていった部分が分からない部分についても、極めて配慮がね、必要だなというふうに思ってますので、この寄り添い型といいますか、被害者側の寄り添い型について、きめ細やかな配慮が私は必要だと思っていますが、大臣、この点について、お考え、ご見解、そして、制度の中でもしこれからご検討していただいているのであれば、お示しをいただきたいというふうに思います。上川法務大臣。改正後の不動産登記法のこの第121条第3項でございますが、閲覧を許容する基準というのを、これまで利害関係ということであったわけでありますが、その要件を正当な理由があるという要件に改めているところでございます。正当な理由があることにつきましては、請求人において付属書類を閲覧する理由があり、そのことに正当性があることを意味するわけでございまして、ご指摘いただきました DV 被害者等の住所等の情報につきましては、加害者から閲覧請求があった場合につきましては、閲覧をする正当な理由はないとして、その閲覧は許さないこととすることを想定しているところ、民事局長が答弁したところでございます。寄り添ってしっかりと対応していく現場の運用ということが何よりも大事であるということでございますが、法務省といたしましては、正当な理由の内容につきまして、できる限りこれを具体化、類型化して、通達等におきまして、明確化することを予定しておりまして、安定的な運用が図られるように努めてまいりたいというふうに思っております。また、加えてでございますが、各法務局におきまして、DV 被害者等への配慮に欠けることのないように、十分に意を払い、万全を尽くすよう、努めるよう指示をしてまいりたいと思っております。池田真紀君。はい、仕組みからですね、運用の失敗とかではなくて、仕組みから、再検討必要な場面というのも出てくると思いますので、ぜひ引き続きですね、1例、2例ということがもうないようにお願いをしたいというふうに思います。で、これちょっと質問というわけではないんですけれども、関連してなんですが、全然ちょっとまた別の視点かと思いますけれど、ここの DV のこの件に関してということではなく、この全般的な今回、相続登記の義務化に対してということなんですが、全国青年司法書士協議会の会長声明というのが、もうこれ、ネットの方で出ていまして、その中にですね、ちょうど相続人の個人情報保護の観点からという項目がありました。で、相続登記の義務化により、相続人の意思によらず、相続人の法定相続分、住所、氏名を登記させて、控除を強制させること、相続人のプライバシーの侵害に当たる可能性があるなんていうような声明もですね、出ていますので、これはまた時代の変化とかね、そういうのもあるから、ここの深いね、解釈というところ、受け止めというのは多様にあるかとは思いますけれども、こういった声もあるんだと。いうことを、受け止めていただいた上で、さらなる、ご検討をお願いしたいというふうに思います。すみません、どうしよう、委員長。はい、池田真紀君。はい、もう時間が終了なので、そうですね、もう質問はできないかですか。
ね、すみません、一言お待ちください。すみません、そうですね、じゃあごめんなさい。じゃあ、まあ、とにかくじゃあ言い切りにさせていただきます。本当は与納金の話をしたかったんですけれども、まあ、それもとても高いとか、あと、まあ、とにかく今回この分からないものを整理しましょうということなんですけど、そこにとどまらずですね、まあ、地域全体の、まあ、利益につながるので、まあ、につながるようにと言った方がいいかと思いますが、何らか公的な、まあ、負担の枠組みの、まあ、必要性みたいなものも、私は思っておりますので、ぜひさまざまなケースを通じて、さらなる検討をしていただきたいと思います。私どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。すいません。次に